相鉄東急直通線開通でとんでもない弱点が浮き彫りになりました。ついに先日相鉄東急直通線が開通しました。しかし初日に最大で40分以上も遅延をしてしまう失態があったですよ。しかも人身事故のようないわゆる不可抗力で長時間遅延したわけなく別の問題で遅延した感じでした。この動画ではまず相鉄東急直通線の初日の遅延状況について紹介します。また相鉄東急直通線がどうして遅延したのか、混雑以外の理由についてもあったので紹介していきましょう。そして今後どういう風に対策すべきか、このことについても分析したので皆さんにお話をしていきましょう。それではまず開業初日の相鉄東急直通線の混雑についてお話をしていきます。新しく開業した新横浜駅と新綱島駅ですね。この2駅には多くの方がいました。やはり新駅ってこともあって地元の方も試しに入ってみようっていう感じもあり、非常に特に新横浜駅では人が溢れる感じでしたね。これについては特に珍しい話でもなく、やっぱり開業初日にこういうところに人が集まるっていうのは全くおかしい話ではありませんし、まあ普通なのかなって感じます。やはり新しい駅ですからね、私はちょっと行きませんでしたが、結構いろんな YouTuber さんの方も行ったそうです。一応そういうお客さんがいっぱい集まる事情もあってか、最大10分程度東急新横浜線は遅延しました。やはり人が多く集まった影響で、しかも新路線ってこともありますし、幕張豊砂以上に注目度が高かった印象です。結構改札の付近まで人が渋滞するらしく、まあそれだったら10分ぐらい遅れてもしょうがないのかなって感じですね。イベントとか発生時に帰宅時間帯、急に電車が混みすぎて5分10分遅れることはまあ、別にこの東急新横浜線に限らず、他線区でもよくある話ですから、まあこれについてはしょうがないのかなって感じです。しかも開業初日で結構電車がすごい混んでるから、この遅延はどちらかっていうと初日とかそういった最初の日限定なんで、そんなに問題ないのかなって感じですね。一方で、東急東横線は非常に問題があります。なんと34分最大で遅延されたことが一応遅延証明書の発行ページから判明しました。なんと、新しくできた相鉄東急新横浜線よりも東急東横線の方が遅延がひどいんですよね。しかもその日、東急東横線ではいわゆる人身事故とか、あとは車両故障とかそういった著しい問題で、該当電車が3、40分ホームに停車をするとかそういう事故ではありません。いわゆる遅延の波及によって3、40分ぐらい遅れたって感じです。これがすごい異質なんですよね。東急東横線って実は、相鉄東急直通線を走る線区では、なかなか本数が少ない部類になります。どちらかというと目黒線とか、あとは相鉄線側の方が当然本数が、基本的に多い感じですね。ですが、ダイヤ的に、新横浜方面の本数が比較的多い。目黒線は最大でも20分程度、相鉄線は最大でも25分程度って感じでした。東横線だけ最大45分っていう感じで見ればわかりますが、差がすごいんですよね。東横線がおそらく今回の相鉄東急直通線開通に伴い、一番相鉄関連のダイヤでは、薄い傾向のある線区です。ですが、そんな東横線が、なぜか今回一番、しかもぶっちぎりで遅延してました。目黒線の方が、特に昼前については新横浜まで行く電車も多いため、正直言ってこっちの方が遅延の影響をパッと見、受けそうですが、東横線の方が、はっきり受ける感じで、すごい大きな差を感じるんですよね。確かに、武蔵小杉でのお客様対応とか、一応東横線で起きた遅延の原因ってのも若干あるんですが、ただそれを加味してもちょっとさすがにここまで極端に開くのは不自然って感じです。お客様対応って言ってもせいぜい5分10分ぐらいですし、長くて5分10分ですからそんな40分ってのはちょっと変だなーって感じでしょう。ここからはどうして東横線だけが異常なまでに遅延が拡大しちゃったのか、このことについて分析します。まず大きいのは、日吉駅の構造でしょうか。日吉駅実はすごい問題です。遅延の詳細を見ると、
横浜方面が45分に対し、渋谷方面が35分の遅延でした。上り下り方面で違うんですよね。要するに横浜方面の方が10分も遅延してる感じで、すごいややこしいことになってますね。当然渋谷方面は結構すごいですが、なんでこんな差が生じることになったのでしょうか。ちょっとこれはあくまでも可能性の話になりますが、日吉駅の新横浜線方面の配線に非常に大きな問題があるのかもしれないって感じました。日吉駅から新綱島駅方面を見ると、まず東横線と目黒線の本線から分岐線があり、そこを経由して新横浜線に入線します。この際に問題になるのが、東横線と目黒線には副本線がありません。要は新横浜線方面に行く専用ホームがないんですよ。東急東横線、横浜方面と、および新綱島方面ですね。この電車は実は同じ方面に止まります。一番先停車するんですが、ここから両方向ともに同一ホーム、同一の線路でさばいていくんですよね。一方、東急目黒線も同様に、日吉駅へ止まって、日吉駅にある留置線で折り返す運用と、新綱島方面にまっすぐ行く運用。この二つが同じ2番線ホームでやり取りされますね。ここで問題になるのが、実際開業初日あったんですが、目黒線と東横線が日吉駅で、なんと同じタイミングに新横浜方面の電車が並びかけるっていうとんでもないことがありました。東横線とか新横浜線とか、いろんな線区の都合で遅延してですが、この際に新横浜方面の電車が、なんと1番線、2番線並ぶんですよね。どちらも同じ新横浜線方面ですが、日吉駅でホームを占拠するため、残念ながら、片方の電車を止める必要があります。発車順序の整理ですね。ここですごい問題が起きるんですよ。基本的には、本来の発車順で電車が発着します。例えば、定刻10時発の新横浜行きと、定刻9時50分発で12分遅れの電車があった場合、断定はできませんが、結構な確率で多分、目黒線の電車を先に通すため、東横線は少々停車をするのかなって思われます。日吉駅は先ほども紹介したように、待避線はありません。そのため、日吉駅で時間調整をする場合、東横線の急行電車が、東横線本線を塞ぐんですよね。日中のダイヤパターンでは、東横線の急行の新横浜線方面の電車の約3分後に、武蔵小杉では F ライナーの電車が走ります。F ライナーの電車は、要は特急なんで、日吉駅は通過するんですよね。先行する急行電車が日吉駅を抜けたらすぐ特急が来る感じです。ですが、先ほど紹介したように、東横線、目黒線の新横浜線方面の電車が日吉駅でバッティングすると、東横線の急行電車が目黒線電車を先行させるために、あえて数分停車をすることが当然あり得ます。というか実際そういう事例があったような、なかったような。まあ一応そんな感じで、東横線急行と F ライナーの特急電車が日吉駅で渋滞してしまい、場合によっては、東横線の時間調整の新横浜線方面の電車の影響を後続がゴロに受けて遅延が拡大するんですよね。当然、前を走る各駅停車が効くなで特急を待ち合わせますし、またそんなに東横線特急、横浜までだったら長時間の時間調整とかはありませんし、ぶっちゃけちょっとやっぱり遅延の影響を受けやすい日吉駅の構造は少々弱点かもしれません。もしも日吉駅に中線があれば、時間調整中に特急が本線通過できますが、ただやっぱり作るのは相当厳しいでしょう。トンネルとか、あとは上にある駅ビルとかそういったものの改修が必要で非常にコストが高いでしょうね。一応東横線の線路って配線上は日吉駅の手前で、実は目黒線の線路に入ります。だから目黒線の線路2番線を待避線代わりに使うっていう方法もなくはないですが、これは非常に厳しいでしょう。というのも正直言って時間調整する場合、結局目黒線の電車が来るのを東横線ホームで待つ必要があるんですよね。仮に目黒線ホームに入っちゃったら、今度は目黒線の電車が
日吉駅が入れませんっていう感じで、結構現状ではこの知恵発生時に発車順序を整理するのが簡単ではないことがわかります。逆に渋谷方面については若干遅延が少ないですよね。これはおそらくですが、日吉駅に入る手前で東横線、目黒線のそれぞれのホームに入るっていう構造かもしれません。新横浜線自体はそんなに、東横線に比べたら本数はやや少なめです。そのため、例えば日吉駅手前で数分程度運転停車をしても、まあ実を言うと後続の電車の影響は比較的小さいでしょう。昼間であれば短くても6分7分くらいは先行列車と間隔が空いています。運転間隔が多少開いてる分、時間調整を 1,2 分やったところで後続列車に影響はほとんどないと思われます。そのため、この日吉駅手前の合流で東横線、目黒線方面の発車順序の整理については比較的実施しやすく、その結果として日吉駅停車中に後続列車の影響を非常に受けやすい、横浜方面の遅延が最もひどくなったんじゃないかって個人的には感じました。やはりこの配線の不十分さはあるでしょう。相鉄線側での東急相鉄直通線の合流地点である西谷駅は2面4線となっており、内2線が本線の横浜方面、外2線がいわゆる JR 直通線や東急直通線の専用線路になっています。例えば発車順序が変で、ちょっと時間調整とかをする際に、先ほど紹介した東横線みたいに時間調整で後続の横浜方面の特急が後ろで引っかかるとか、そういった現象は発生しません。本線と新横浜線の線路が西谷駅構内でも別々なんで、いわゆるこういった渋滞の整理がやりやすい構造です。だからこそ東急の遅延45分に対し、相鉄線内は最大でも25分に抑えられたんじゃないかって思われます。そして、ダイヤの柔軟性は結構今のところは問題ですね。というのも、今現在相鉄東急直通線のうち、相鉄線方面まで走る電車は非常に限定されています。初日に実際営業運転で、相鉄東急直通線相互に走行したのは、いわゆる一部の東急車、東急5050系10両編成と、目黒線では5080系3000ケースで、3020系は今現在防護部線等の問題によりまだ直通運転できませんが、将来的には入りそうです。あとは相鉄の電車ですね、2万系2万1000系は当然入ります。ただ問題なのは今現在それしか入りません。目黒線や東横線を走る電車で、現時点ではごく一部しか電車が対応してません。これは正直言って非常に問題です。わかりやすい例ですが、例えば目黒線の遅延がひどくて、ダイヤがめちゃくちゃになった際には、例えばですが本来は日吉で営業運転が終わる電車を新横浜方面に運用変更することが当然できますよね。要は、例えば新横浜方面の電車が20分遅延していたら、20分前走っている日吉行きの電車を新横浜駅として運転を変更し、逆に新横浜行きの予定の電車は日吉止まりの運用に入れ替える感じです。まあ一応これでも遅延が相殺できるとは限りませんが、実際こういう風にして遅延をなくすパターンっていうのは決して珍しい話でもありません。しかしながら今現在、結構な割合で相鉄線まで入れない電車が非常に多いです。東急の一部と相鉄車以外は、今のところ全部相鉄線に入れません。そういう事情を加味すると、さっきの具体例で、例えば20分前の電車が東映の電車だったら、この電車を相鉄線の湘南台とかそっちの方まで持ってこれるかって言われたら非常に厳しいですよね。まあもちろん新横浜で打ち切るっていう方法もありますが、ただやっぱり相鉄線まで走る場合はもっとスムーズにできるでしょう。こういった化けにくいっていうのも非常に今回は遅延拡大の原因となったんじゃないかって個人的に感じます。ただこの車両の問題については今後徐々にですが、緩和されていく可能性はありますね。都営の方で最近三田線向けに新車6500型を作りましたが、こちらの電車は今現在相鉄線は走行できないものの、相鉄線走行を見越した準備が一部されているそうです。また、
他の車両としては埼玉高速鉄道で、新しく八王平成1本作るそうですが、これは将来的に相鉄に入ることを意識しているそうです。他にも、さっき紹介しましたが3020系は、すでに相鉄線関連の装置を一部搭載しており、今後準備が完了しないこの平成は、相鉄直通に回るでしょう。という感じで、平成の少なさによる遅延回復のやりにくさ、負けにくさっていうのは、多少今後は緩和されていくと思われますね。ただそれでもやっぱり現時点では、ちょっと厳しい結果になっています。今後の改善期待しましょう。そして三つ目の課題ですが、試運転してもなおミスをしちゃったってことはちょっと紹介すべきでしょう。まあ、これについては、先ほどの二つに比べたら若干柔らかいものですが、それでもやっぱり問題ではあります。定位置停車装置、タスクっていう装置があるんですが、確か東横線と、あとは目黒線ではこれを使って、ワンマン運転時のホームドアの停止精度を上げたり、運転手さんのワンマン回ってもらう負担の緩和を目的に導入してますね。しかしこのどうやら、タスクという装置が数回、なんと開業初日に停止位置エラーを起こし、停止位置の修正をしたそうです。結構タスクって、たまにずれることなんですが、初日にしかも何回も連続で起こるのは結構珍しいですね。三田線内でも実は、ATU を使って電車の発車と停止を自動制御してますが、ここでもミスが発生しています。停止位置が、ここでも若干ずれる事例があったそうですね。どの形式が引き起こしたかはちょっとわかりませんが、相鉄2枚整形の営業運転が始まったこともあって、そういったトラブルが起きた感じでしょうか。一応相鉄車については試運転を何度もしており、鉄道ファンの方は結構撮影してますが、試運転が結構甘いっていう意見がありますね。タスクとか ATO の停止位置の精度が悪い場合には、地上紙とかを調整したり、何らかの方法で精度を上げる必要があるんですが、やっぱり試運転中にうまくいかなかったら、なるべく修正をすべきですよね。ですが今回ちょっとここら辺の詰めが甘かったのかは知りませんが、残念ながらちょっと停止位置がずれて、何回か修正する必要があったですよ。一応考えたくはないですが、鉄道ファンのごく一部の方が、ホームドアから身を乗り出すとかそういった行為によって、ブレーキ誤作動による、なんか早めに止まっちゃったとかそういったパターンが、開業初日ってこともあって可能性ゼロとは言いませんが、ただやっぱりタスクによる停止位置の不良とかそういった問題だそうで、まあ、実際当日の様子を見ると結構その、タスクとかその装置側本体に、ちょっと調整が甘かった可能性は十分あると考えられます。開業初日実を言うと、雨でした。そのため、やっぱり空転しやすいですよね。空転って感じで、要は停止をする際にうまく止まれない感じでしょうか。雨が降ったりすると結構電車は滑っちゃって、ブレーキをかけてもちょっと変な感じになることあるんですよね。試運転してる日ってそんなに正直個人的な感じでは、雨の日ってなかった印象です。もしかしたらですが、雨が降った日の、ちょっとこういった試運転とかの調整が甘く、結果的に、停止位置が少々ずれた可能性はあるかもしれないなぁと個人的に感じました。試運転は結構晴れてる日に多かった傾向なんで、まぁ、ちょっとこれは気象条件については結構運もあったりするため、なんともいない話ですが、今後改善されることを期待しましょう。一応直通運転開始とともに、ワンマン運転を実施したことももしかしたら、東横線の遅延拡大に若干ですが影響があったかもしれません。東横線実は、相鉄東急直通線開業と同時に、ワンマン運転も同時に開始しました。直通運転と同時にワンマン運転ってのは、東急新横浜線のワンマン運転開始のこともあって、まあ、決して非合理的ではありませんが、ただちょっとやっぱり問題もあるんですよね。というのもワンマン運転を東横線で初めて実施するわけですから、やはり乗務員も慣れてません。これによってちょっとトラブル発生時の対応力は従来より、本来の、例えば半年一年間やった時期に比べたら、少し落ちてる可能性もあります。一応、ワンマン運転に実質、近い感じで運転をしたケースは、一応ダイヤ改正前から訓練的な感じで、あるっちゃあるんですが、ただ実際正直言って、頻度は少々少なく、ちょっと厳しいのかなって感じですね。ワンマン開始の影響はそんなに個人的に、莫大ではないものの、まあ、とはいえ、若干ながら影響はあるかもしれません。やはり総合的に見ていくと、東横線だけの大きな事情として、
一番大きいのが日吉駅の本線塞ぎですね。冒頭で紹介したあの話ですが、あれがやはり横浜方面の遅延につながってんのかなーって感じました。この件については今後の課題になりそうです。果たしてどういう風に対応していくべきか、ちょっと個人的には気になりますね。日吉駅のホームを拡張するのも相当お金かかりますし、かといってダイヤを工夫するのも東横線結構本数多いですから簡単にはいきません。特急に余裕を持たせると今度は JR との対抗が弱くなっちゃいます。東急のダイヤの苦労が垣間見える初日の第一円というふうには感じました。このチャンネルでは鉄道に関する情報を発信していきますので、興味があったらチャンネル登録してくれると嬉しいです。バイバーイ。